さんがまだ応援してくれる方ですね。ありがとうございます。あ、レッテユさん久しぶり。よ、外面銃弾。外面銃弾です。はい、やってまいりましたよ。外面銃弾が。外面銃弾なんですか。はい、外面銃弾。私もまあまあ高段者だと思ってるんですけど。ああ、私もそうかな。うん、外面は。いや、でもね、6段くらいかな。6段がいいとこですね。6段、あって6段、5段くらいかな。だんだん下がってくる。5段くらいかな、うん、同じくらい。5段あったらね、十分ですよ。まあそうですね、初段、初段だったから、やっぱりそのプロになった時はさ、まあみんな若い頃は結構 初段から始まりますからね。そう、だから若い子でさ、うん、結構しっかりしてる子とか見るとすごいなって思うよね、はい、うん、確かに自分の若い頃はなんかそんな大人じゃなかったなって思うこと結構ありますから ね、うん、あきさんなんか蚊の鳴くような声でさ何いやいや、おはようございます、ちっちゃい、はい、10代ね、ちょっとあれだな、鈴木優さんの、はい、ググってみようかな。ウィキペディア。麻雀プロね、めっちゃ、あ、しかもその M リーグに入った、うん、入ったとしたら、はい、もうその瞬間にもうなんか、あ、できてるんですか。そう、出た瞬間に、怖いな。すぐ更新される。すごい怖いな。やばいよ。これ全部書いてあるから全部本当のこと書いてあるんですか。本当のことではない。あったあった。あった。プロ雀士ウィキペディア。あった。鈴木優。1981年9月13日生まれは愛知県豊橋市出身の競技麻雀のプロ雀士、最高位戦所属、最高位戦では東海支部の支部長。おお、すごいすごい詳しいですね。なんかめっちゃ普通にバーって書いてある、めっちゃ書いてある。長い、本当だ、ありがたいですね。こんなこと、これだから誰かがどっかで見た鈴木さんの情報をこうやってどんどん書き込んで。あ、そうなんですね。だからなんか結構ね、詳しい、あんまり話したことないことも書いてますからね。うん、確かに、そうそう、20年くらい前に言ったこととかも残ってたりとかするから、はい、あ、そうなんですね。なんか有名人になった気分ですね、こういうの載ってるのは。有名人ですよ、もう。いや、有名人。いや、なんかでも嬉しいな。Mリーグってすごいんだよ。Mリーグすごい。Mリーグね、海外の人も見てるんだよ。そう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 。そうなんですよ。我々オーストリアに行ってきたんですけど。行ってきましたね。無事に帰ってきて。あ、そうですそうです。オーストリアであった外国の方で Mリーグ見てますって方すごい多かったんで。やってるんですね。向こうでも見れるのか。あの、何で見てるのって聞いたの。アベマ、YouTube って言ったら大体みんな YouTube って言ってた。あ、だからまあ切り抜きとか、編集とか、そうそう、Mリーグでググって、ってことだと思うんだよね。そうなんだ、やっぱすごいですね。なんか M リーグすげえなと思いました、ね、うん、だから我々も M リーグの編集、あの切り抜きをやるべきだと思うんですよ、うん、回るから。東京で事故物件住んでたことあるけど夜寝れないのでおすすめできません、ね、やだ、やっぱり、やっぱりそうじゃないですかね、怖いね。鈴木さんは大丈夫ですか、そういうの。自家物件とか、お化け、お化けダメですね。あの、もうダメなもの。え、絶叫系どうですか、秋さん。は、全然大丈夫です。絶叫系どうですか。全然いいよ。あのダメなんですよね。あ、そうなんですね。なんで高いところもダメだし、なんか飛行機乗れないですね。だからお二人行ったじゃないですか。はい、飛行機で行くじゃないですか、もちろん。ダメですね。かっちゃんと一緒じゃん。飛行機乗れない。ダメな人結構多い。あんなもんが落ちますよ、本当に。落ちないっすよ。あきらちゃんもそうだっけ。あきらちゃんもそうだよね。そうかもしれない。あきらちゃんも、しょうちゃんもそうだったかな。本当ですか。うん、なんかちょっと信じられないんだけど、何が怖いの。落ちますから。落ちる。揺れるし。揺れる、うん。まあ揺れるは揺れますね。はい、あれがダメですよ。あの感覚がもうダメですね。でもあれ、飛行機の事故って列車事故より起こる確率低いですよね。そうなん、でも安全だってのは分かってるんですけど、うん、こうね、こう離陸するときと着陸するときすごい揺れますし、うん、でも電車は平気なの。電車も怖いですよ。もうこのままもう5秒後に死んでるかもしれないと思いながらいつも乗ってます。へえ、はい、ネガティブですね。ネガティブです、はい、え、じゃあ車の運転は。車はもう自分でコントロールできるじゃないですか。まあ、はい、だから怖くないですよ、うん、でもさ、でも飛行機と新幹線は自分でこう危険だと思っても何もできないじゃないですか。逃げられないから、うん、だってさ、はい、正面からさ、反対車線の居眠りのトラックが突っ込んでくるとかもあるじゃん、はい、まだ避けます。避けるの。避けます。あ、なるほどね、はい、そうなんだ。自分は絶対死にたくないマンってことだ。死にたくはないです、まだ、はい、うん、そっか、そうなんだね、はい、面白い。なんでその、なんていうんですかね、こう選べない、もうなんか事故で死ぬの嫌っすね。病気とかは。病気、うん、まあしゃあないかなと思いますけど。へー、はい、もう瞬間でそのままバーンっていつ死ぬか分かんないのがちょっと嫌っすね。じゃあその自分が今生きてて、はい、一番怖いことは死ぬことってこと。まあ、死ぬこと自体あんまり怖いとは思わないですけどね。へー、なんてなんかうまく言えないな。
何が一番怖い？怖い、うん、あれじゃない、突然終わることが怖いんじゃないの？死ぬことっていうより、だってさ、終わったらあれ、うん、なんいやほら病気とかだったらさ、うん、なんか例えばこの先がちょっと見えてきたら、いろいろ準備やりたいこともあるじゃないですか、うん、そのえだってさ、5秒後に死ぬかもしれないと思ったら、はい、その時に死ぬ覚悟はしてないってこと？そう、だから例えば、うん、親にお礼も言えないとか、なんですか、今まで、まあ、それはさ、日頃からお礼を伝えたらいいんじゃないの？そうなんですけどね、サボっちゃうんですよね。じゃあ、サボらないでください。はい、死んでもいいように。はい、ほら、筒井さんが言ってくれてる飛行機事故の確率は 0.00009% 天保みたいな確率になってる。天保が何パーかわかんないですけど、天保何パーなの？何パーだっけ、うん、何回聞いても、ね、ものすごいね。そうそう、聞いたことあるですよね。何回聞いても忘れちゃいますけどね。興味がないから忘れてしまう、うん、数字ってあんま興味ないんだよな。はいはいはい、はい、そうね、車の事故が一番やっぱその頻度というかね、割合とか高いよ ね、 よね、はい、33万分の1だって。何パーセントになるのか。天保の確率は 0.0003% なので、天保の3倍くらいの確率で飛行機は落ちます。天保がそれぐらい出ないってことですよ。僕天保3回食らってますけどね、20年で。私も自分で上がったことある。上がったのはないです。1回も上がったことないです。ないですけど3回やられましたね。じゃあもう1回ぐらい飛行機落ちてますね。落ちたかもしれないですね。じゃあもう大丈夫ですよ。なかなか引かないからね、そうですね、何万分の1とか。